わあ、迷ってしまいそうなくらい大きなプールですね。ライトに照らされて、水面までキラキラ光っています。誘い込まれてしまいそう。場違いだなんてとんでもありません。大丈夫ですよ。ここの雰囲気に負けないくらい。い,いえ、それ以上に、あなたの水着姿は愛らしいです。 この子が僕の彼女さんですよって教えたいくらいに。何より、僕がずーっとあなたのそばにいますから。はぐれないように手を繋いでいましょう。どうしたのうつむいてしまったりして。もしかして、僕が見ているから恥ずかしいの安心して。照れた顔もよく見せてください。 ちょっと意地悪してししてままいましたねあなたがあんまり可愛くて時々ちょっとだけいたずらな気持ちになってしまうんです気をつけるね <noise> 穏やかな水の流れに身を任せてゆらゆら揺れながら 空を見上げるのも楽しいですねいつもよりお星様が近くに見えるみたい。な、びっくりした。おいなつき、上ばっかり見てないで少しは気をつけろよな。うっかりひっくり返ったりしたらどうするんだよ。うん、ごめんね。フロート同士が仲良しさんだったみたい。そうだ、翔ちゃんも一緒に夜空を眺めませんか もちろん、真ん真中はこの子ですよまあ別にかまわねえけどなんか気が抜けるんだよなああお前もそんなに詰めなくていいぞなんならこっちに来るかちょっと余裕あるしダメですよいくら翔ちゃんでも彼女は渡せませんあなたはもっとこっちに寄ってください 境界線なんてないくらいの距離で光を数えたいな光がこぼれる波間は夢のように美しくて見とれてしまいます小さな海のようにゆったりと揺らめくプールにいると 時間を忘れてしまいそうです。そんな中で見つけたあなたの姿は、まるで絵本から飛び出してきた人魚のよう。腕の中に迎え入れると、幸福で体中がいっぱいになるんです。デートはいつか終わりを告げてしまいますが、このきらめきに触れた記憶はいつまでも心に残る。何度だってあなたと語り合って、思い返したい。でも、 まだやりたいことの半分も済んでいません大好きなあなたの笑顔をいっぱい見たいな方にキスをして愛してるって甘く囁きたいあなたをもっと強く抱きしめてもいいこの輝く波しぶきの中に僕とあなたの思いが優しく溶けて混ざり合ってしまうくらいに